Hajime mashite. Watashi wa Ahmed Hussein to moushimasu. Ahmed to呼んでください。日は1950年の言語運動について話します。1952年2月に11日、東パキスタン、今のバングラデシュで学生たちがバンガル語を国の言葉にするためにデモしました。政府はウルドゥ語を国の言葉にしたかったです。でもたくさんの人はバンガル語を話しました。デモで学生たちは死んでしまった。その後、バンガル語は国の言葉になりました。この日を学生ボンゴの日です。バングラデシュに来てください。ありがとうございます。